俺たちはこの異世界で悩める人たちの依頼を解決するカレコレ屋を運営している。今日の依頼人は、あー片付けたり、せっかくオーナーが頼んでくれたんだからしっかりやって。へえへえ、オーナーのリサイクルショップって物多いしめんどいんだよな。うわっ、何やってんの。やっべ、オーナーに怒られる。え、うわー、ようこそ新婚生活体験ドールハウスへ。私はこのうちのハウスマスターだよ。ドールハウスって、この内装さっきのドールハウスと同じ。窓の外には倉庫もあるな。私たち小さくなってドールハウスの中に入っちゃったの。ここはカップルがラブラブ結婚生活を疑似体験できる夢のお家。2人には今からこのサイコロを振ってゲームしてもらうよ。ラブラブ新婚生活って、俺らカップルでもねえし拒否できねえの。ここに来たらゲームをするのがルールだよ。ちなみにサイコロを振って出たラブラブなお題を全部クリアしないとここから出られないから頑張ってね。どうする、力を使えば出られそうな気もするけど。それはダメだ、壊したらオーナーがなんて言うか。おとなしくゲームするしかないか。それじゃあゲームを始めよう。サイコロを振ってね。あれは、これがお題か。まあこんくらいなら食べさせあいっこ。さあ俺に食べさせてくれ。え、大丈夫だと思うけどな。一応俺から食っとく。そっかありがとう。ああ、うん、普通にうまい。よかった、それじゃあ次は私の番だね。あー、やっぱなんか熱いな。早く食べさせて終わろう。おいしい。よし、これでクリア。もう一口。ああ、だってこのオムライス卵トロトロですっごく美味しいんだもん。それに片付けてお腹減ってたし。食いしん坊が。うん、おいしい。これってもはや餌付けなんじゃね。食べきったからゲームクリア。次のサイコロを振ってね。膝枕。それじゃあ次はカウントの間お互いに膝枕し合えたらクリアだよ。最初は男の子が枕役ね。やるぞ膝。28、27、26。重くない？大丈夫？全然平気。膝の髪サラサラだな。やべえ、変な緊張で太ももの下に汗かいてきた。男の子の太ももってこんな感じなんだ。筋肉あるからかな、思ったよりも硬いっていうかしっかりしてるっていうか、なんか変な感じ。1-0終了。それじゃあ交代してね。重くないか、頭浮かすか。頭浮かせたら無効だよ。大丈夫だからそのままにしてて。おう。影の髪の毛が太ももに当たってくすぐったい。女子の太ももってこんな柔らかいのかよ。高級枕とかってこんな感じなのか。うおお、このアングルは YouTube さんにチャンネルバンされるやつ。赤万回避、すぎゃー。膝枕クリア。ごめん影、くすぐったくてつい。大丈夫だ。手をつなぐ。次は手をつなぐだね。これくらいなら簡単だな。うん、パパッとやっちゃおう。それじゃあ二人とも恋人つなぎしてね。ほらほら早くやらないと、ドールハウスから出られないよ。じゃあ握ったまま10秒見つめ合ってね。10、9。影の瞳ってこんな感じなんだ。死んだ魚の目だと思ってたけど、じっくり見ると意外と綺麗。ヒサの瞳に俺が映ってる。っていうかヒサの瞳めっちゃキラキラしてる。終了。二人の世界だったね。ヒューヒュー。そんなことないから。小学生みたいな絡みしてくんな。ハグ。それじゃあいいって言うまでギュッと抱き合ってね。大丈夫かヒサ。うん。声が近い。影ってそんなに背も変わらないし細いと思ってたけど、やっぱ男の子なんだな。なんだこれ、緊張してきた。日も手に急にこんなことさせやがって。誰だか知らねえけど、このゲーム作ったやつ絶対仲良くなれないタイプのやつだ。つかハグだけ長くね。終了の合図まだなのか。って寝てんのかよ。ごめん、してた。クリアだね。なんかとっと疲れたな。うん。一緒にお風呂。こんなお題まであんのかよ。お風呂は特別にカウントしないけど、ゆっくり入ってきていいよ。タオルや着替えも置いてるから自由に使ってね。どうする。とにかく入らないわけにいかないし、お風呂場に行って考えよう。
ぐそばに影がいるって思うと緊張する。とにかくシャワーに集中して洗うことに専念しよう。あー、早く終われ。そういうどこまで洗って、ってこれじゃ変態じゃん。影、うわっ、なに、洗い終わったから、はい、おい、とりあえずシャワーかければ洗ったことにはなんだろう。目隠しだとむずいけど、なんとか。あ、外から虫が、うわー、うわー、ありがとう。ったく、いきなり飛び込んできやがって、危ねえだろ、いろんな意味で。ごめん影、驚いてつい。じゃあ次のお題に。あー、その前にトイレ行ってくるわ。お待たせ。遅かったね、大丈夫？じゃあ次行くよ。あと最後の一面だけなのに全然出ねえ。振って出たお題は毎回クリアしないといけないのが辛い。じゃあさっき虫を捕まえてくれたお礼に、次のサイコロは最後の面が出るように調整してあげるよ。本当？やったー。いいとこあるなお前。え？キス。最後はキスだよ。10秒間キスしてね。いくらなんでもキスなんて。じゃあずっとここにいる？なあ、キスする場所ってどこでもいいのか？そっか、どこでもいいなら唇同士以外は認めないよ。そう言わずにさ、さっき虫捕まえてやっただろ。特別に場所変えさせてくれよ。ダメ。固いこと言うなって。そうだ、お前が他にしてほしいことあればそれもやってやるから。調子に乗るなよ。いいからさっさとやれ。どうしよう、お店の商品だから人形を攻撃するわけにもいかないし。キサ、え、目つぶれよ。嘘、本当に、うん、わー、離せー。ほら、よっしゃ、ナイスタイミング。離せよ。うるさい。なるほど、あれは本来あそこにあるアイテムじゃなかったんですね。ああ、私が間違えて置いてしまっていたんだ。迷惑をかけてすまなかった。いえ、助けに来てくれてありがとうございました。まあ、誰にでも間違いはあるしな。お前は黙ってろ。フォローしたのに。ねえ影、どうやってオーナーに私たちがあそこにいるって知らせたの？ああ、外から虫が入ってきたって人形が言ってたろ。だから逆に中から外も行けるんじゃねえかと思って、トイレ行くふりして1階の窓から外に出られないかいろいろ試してたんだ。だからあの時トイレ長かったんだね。プレイヤーだからなのか、結局俺自身は出られなかったんだけど、窓から投げたゴミはそのまま外に飛んでったから、風呂場の水を出しっぱにしといたってわけ。その水漏れでオーナーが気づいてくれたんだね。キスの時だけやたら引き伸ばすから変だとは思ったけど。まあ無事に戻れてよかったよな。そうだね、本当オーナーが来てくれてよかった。呼んだか？ほら、ディナーバイキングのチケット、詫びだ、受け取れ。え、バイキング？しかも高級ホテルのじゃん。これ本当にもらっていいんですか？ああ。ラッキー。今日行こう。無意識か。見てくれた君が大好きです。チャンネル登録してね。